こんにちは。株式会社鈴木です。自動旋盤専門商社です。ご不要な機械をお持ちで買い取りを希望されているお客様がいらっしゃいましたら、ぜひご連絡をください。お気軽にお問い合わせをください。どうぞよろしくお願いいたします。